こちらのワンちゃん、実は超ビッグなんです。なんと、ビクトリア女王から王室御用達の認定を受けているんです。今回ご紹介するのは、ハッピーウェッブが作り出したボルゾイのオブジェなんですけれども、素晴らしい筋肉の表現の仕方ですとか、経年を加えてアンティークにしか出せない味がですね、とても出ています。犬種としてはボルゾイ、別名ロシアングレーハンド。なんとですね、走ると速くて時速 70km にもなるそう。こちらのお品の特徴としては、マッピンウェッブはそもそも食器がメインで作られている銀器メーカーさんなんですけれども、こういったオブジェとしては世界的にも数が少ない、すごく貴重なお品物かなと思います。このワンちゃんをお迎えしたらロイヤルファミリーの一員になれちゃうということですか？ちょっと難しいと思いますけれども、ぜひね、こちらのワンちゃんをお迎えいただければと思います。そんなこちらのワンちゃん、ズバリおいくらですか？お値段はですね、配信でプロフィールから確認してみてください。